それでは第24試合ライト級ワンマッチ71キロ以下西谷大成 VS 池水達也戦に出場した西谷選手にインタビューしたいと思います。まずはおめでとうございます。 ありがとうございます、試合が終わっての感想をお願いします。はい、まあ、感想、そうですね、まあ、相手はちょっと強いボクサーだったので、はい、まあ、対策いろいろしてたんで、まあ、それ通り、まあ、一度KO はできなかったですけど、はい、一応まあ予定通りにはいけたかなとは思います。もう計画通りに試合進む、はい、そうですね、それがプロなんで。すごいですね。でも試合中結構考え事とかしながら戦ったんですか？あ、それはもちろん当たらない位置とかっていうのいろいろあるんで、はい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 、いろいろ考えながらやりました。でもやっぱ1分間っていうのは大変でしたか？いや、大変ですけど、まあ、1分なりにやっぱりいつもやってて5分を凝縮させてるだけなんで、まあ、全然プロなんで。すごい、プロなんで大丈夫です。はい、今後の目標は何かありますか？目標、はい、まあ、とりあえず、まあ、今ディープっていう舞台が出てるんですけど、まあ、ライジンっていう舞台があったりとか、はいはい、まあ、チャンスがあるのはね、ブレイキングダウンもまた出たいなとはもちろん思いますね。なるほど。ブレイキングダウンは出てどうでしたか？楽しかったですか？そうですね、やっぱりもっとプロの強さを分かってほしいというか、皆さんその見てる客層さんが、やっぱり有名な選手が強いって勘違いしてるんですよね。でもプロってもっともっと強いわけであって、ちょっと勘違いしてるんで、そこを正したいなっていう。なるほど。プロ側で来ました、それで。なるほど。ちゃんと伝わった試合になったと思います。あ、よかったですね。はい、ありがとうございます。まあ、素人じゃないですけどね、今の人はね。そうですね、はい、はい、では見事勝利した西谷選手にはケンカ堂様より、仮想通貨ケンカコイン10万円が贈られます。はい、おめでとうございます。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。おめでとうございます。ありがとうございます。はい、では最後に視聴者の皆様に一言お願いします。そうですね、まあ、無事勝ててよかったと思います。応援してくれた方ありがとうございます。で、あと、僕らは僕 YouTube やってるんですよね。ひろやと西チャンネルっていう、はい、カップルチャンネルやってるんで、もしよかったらチャンネル登録よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。はい、おめでとうございます。はい、ありがとうございます。おめでとうございます。ありがとうございます。